はい。おはようございます、ちょ。フォルテです。本日は、今月の2月9日と2月19日に、僕は演奏会が始まります。で、まあ2月9ってことは、あともう数日で、まあ3日後ぐらいには演奏会なんですけども、まあね、演奏会の3日前になれば、ピアニストは、まあ僕はピアニストというよりもどちらかといったらコメディアン系なんですけども、まあ、だと言ったとしても人前でピアノを弾くと。でね、やっぱピアノを弾くっていうのは、緊張するんです。あー緊張してきたってなるんですよね。で、まあ、僕もね、演奏会をたくさん開きたいって人前で弾きたい。とか言っときながら、やっぱ緊張してくるんです。で、まあね、今3日前って一番ナーバスな時で、まあ昨日自信がある、できるとかね、まあピアノやってよかったメリットとか言ったんですけども、それは生きてて自信ができるって意味です。ピアノの演奏に自信ができるとまた話は別ですね。っていうのも、もちろんね、ピアノ演奏することに自信はあります。だけど、やっぱりちょっと怖いな。バクバク、バクバク、って話になるんですよね。ん？これがもうやっぱりあれですよ。演奏会3日前のせいですね、今のギャグは。うん。3日前のせい。練習をしないといけないです。で練習をするんだけど、得意な曲を今回のツアーでは弾くことが多く。まあでもバラードとかね、得意って言っときながら、人前に弾くのは苦手なんですよ。CD とか録音するのはすごい得意なんですけども、人前で弾くのは苦手で、まあそれをね、過去に大失敗したことあるのが苦手なんですよ。で、その過去に大失敗したことあるのが、常に脳裏に浮かんで練習をしてます、実は。で、3日前になると、シミュレーションするんです。そしたらね、過去の脳裏が強すぎて、失敗のシミュレーションが出来上がっちゃうんですよ。これも最悪というわけで、まあ練習を進めていくんですけど、で、まあある程度やっぱな、練習してるんである程度弾けるんですよ。ある程度弾けるんだけど、あーってなったりとか声間違いとか起こすと一気にあーやっぱり弾けないんだからとかってなんかよくわからなくなります。というわけで、まあ演奏会前は筋トレをしよっかなと思ったりとか急にするんですよ。でまあね、今日はオフなんですよ。僕筋トレ、昨日胸トレ行って、昨日背中トレ行って、あ、じゃあ一昨日胸トレ行って、昨日背中トレ行って、今日はまあオフの日にしようかなと思ってて、明日肩と腕の日なんですけど、まあ今日はオフで考えとって、で、まあメンヘラというか、今はね、いろんなことを考えてしまう時期なので、演奏会前でね、今ここで急に突如立ち上がったりとかしてしまったんですけど、ピアノ弾かないといけない。なんだろうね、あんま怖い曲ないんだけど怖いよね。大丈夫やしな。失敗症候群って言われるものだったんですけど、まあこれはでも本番ではこの曲では起きたことないです。これでね、3日前となるとなんかメンタルがよくわからんというか、いけるんじゃねんと思った時と、やっぱ失敗するんじゃねんとか思ったりとかするので、指にはまってきてるので、まあ頑張るだけなんですけど、まあ譜読みをして新曲をしたりとかして気分を紛らわします。するとなんかね、本番では弾かない曲がすげえ上手になったりとかするんですよ。もしかしたらこっちをやりすぎなんかなとか思ったりとかするんですけど、そういうことはないと。大丈夫。ちゃんとプログラム作ってるから。あー、なんかダメかもしれない。
僕は思ったんです。難しくて考えてた時に、まあね、得意な曲とかは人前で弾くのはある程度慣れてきたんですよ。まあでも唯一苦手だなと思って自分の中で言ったのが課題で、前の動画でも言ったんですけども、まあこの1年はショパンバラードを得意曲に進化させるって言ったんですけども、得意曲なんですよ、弾く分には。でも人前で弾くのが苦手な曲なんですよ。だからまあ今回のツアーでバラードをね、弾くプログラムを結構作ってるんですけども、でまあ考えた時に、水のターメとかそういうなんかアイネメとかは弾かないんですよ今回ね。でやっぱりね、人前で上達したいなって思った時に、演奏家を開けばいいんだっていうね、簡単なね発想したわけなんですけど、まあでもいきなりね、何千人の前とか何百人の前で弾くのはやっぱ怖いっていうことで、100人でいつかね、秘密のコンサートをやりたいなと思います。いつか、まあ今年中にやりたいなと思ってるんですけども、それではおしゃべりムキムキコンサートとかではあまり弾かない、まあ有名曲ももちろんおしゃべりムキムキ弾く曲も弾くけど、メインはおしゃべりムキムキでは弾かない水の戯れとか、あとは愛の夢とか、そういうね、勉強している課題とかの曲を、まあ自分の中で得意にするためでもあるし、みんなと100人単位で、100人のね演奏会だと結構ね、なんかみんなと話しながら進めていけるっていうので、そういう演奏会とかをまあこそこそやってもいいなと思ってきて、苦手な曲を弾く、苦手な曲とか、まあめちゃくちゃ上手になって、なんか喋りすぎかな、これはもうやっぱり演奏会3日前のせいかもしれない。めちゃくちゃ練習をして得意になったと思って、それを披露しに行くっていうね、演奏会をいつかやりたいなと。やっぱり演奏会3日前だと考えるわけなんですよ。まあね、朝から結構一日でこんな感じで練習してたんですけど、やっぱ途中集中力が切れるってことで、まあメロちゃんを触ったりとか、あとはやっぱり携帯触ったりとか、まあ、ツイッターつぶやいたりとかを今日は一日してました。というわけで、どんな練習をねするかというと、やっぱこうでね、ゆっくりペダルなしとかでやります。あとは通してみたりとか、でもね、通しすぎると時間がねかかっちゃうので、短い曲とか苦手な曲を通すようにしてます。もう英雄ポロネーズとかはね、結構もう得意の得意の得意すぎるに入ってきたんで、まあ、安定はしてきました。でやっぱりこういうね、こういう歌う曲、緊張してたらなかなかね自分の思うように弾けなかったりとかするので、この練習をイメージネーションして、イメージして弾きます。イメトレやら。この練習、本番だと、イメージしてイメトレをします。ああ。おー、イエス。おー。Thank you! ブラボー Thank you! みたいなことをしてね、まあみんながブラボー言ってくれたっていうことを想定して練習してます。こうやって。イメトレ、イメトレ、イメトレ。Thank you, thank you, thank you! No problem, no problem! まあこんな感じで、まあほとんど今日ピアノ弾いてないかもしれないけど、まあこんな感じでちゃんと練習してます。まあ3日前っていうのはね、なんかいろんなことを考えちゃうんですよ。ああ、いけるぞって思った時の、まあ10分後は、やっぱ怖いなと思ったりとか、ピアニストって、ここが強くないといけないなと思います。まあ僕もね、かなり強い方なんですよ。
でも、強い方なんだけど、人から言われるとかのような強い方なんだけど、まあ、自分自身が演奏するっていう面では、ちょっとね、緊張しいなので、まあみんなも緊張する方結構ね、僕のコメントでいると思うんですけど、なぜフォルテ君が、前回東京でね、メンタルセミナーを開いたんですけど、なぜメンタルを開くかって言ったら僕がメンタル弱いからこそ、いろんなトレーニングをしてるから開いてるので、まあね、僕もね、緊張します。というわけでね、緊張する方、仲間だよ。